弄好，我是老标叔。日本飞机场空荡荡的。ニャム。7時40分をもちまして、すべてのご搭乗手続き締め切りとさせていただきます。当便にて沖縄の空港までご出発です。お手続きがお済みでないお客様。台湾的成田机场，早上的成田机场，咁佢就而家上哇，乜嘢啊？我刚去台湾啊，这个低贵了。缺第啊，看着啊，缺第4.2分，缺第4.2分，今朝是几点？台北，去台湾啊，好嘞。准备登机了。May I have a short This is the final boarding for Delta Flight JK31 for Taipei. Will be closed shortly at gate 154. This is the final boarding call. 瀬戸際台北ご出発のお客様へご搭乗最終のご案内を申し上げます。定刻9時20分発でDelta Flight JK13便台北行きはただいまご搭乗最終のご案内中です。待开始3个小时10分钟。各位今天乘搭的班机是空中巴士320-200的以后。如果你在旅途上有什么需要，请随时联系我们机舱的服务员。在这边祝各位有一个快乐的旅途，谢谢。救助の際に注意を聞くためのライトの笛も備わっています。救命胴衣は機械に出てから服のまつりください。小さなお子様の救命胴衣は緊急時に警備車を渡します。離陸に備え、座席の背もたれ、テーブル。这次成田飞台北的 Jetstar 航班只有30%左右的上座率。看一下吧，很多人不相信，事实就是这样。谢谢观看，欢迎点赞、评论、加关注。